はい。はんま岩尾先生です。はんま岩先生のこの15分が違うね、ハイアンドロー社用のですね、15分足をこちらですね、このインジケーターの紹介です。これ15分足ですね、投資の時はね必ずシグナルが来てですね、この3つありますけれども、この全般で投資ください。 3ブロックありますよ、1個2個3個ね、この全般のここで投資してください。この黒い線ありますけど、これを越してはちょっとだまずいですので、シグナルが頭で出始めてからシグナルが来たらね投資してください。この中ですね、この中の間にいつも投資してください。今のところ、今、全勝なんですけれども、シグナルがですねこのように17通貨国ハイアンドロー社ありますけれども、今1個しか出てません。で1日シグナルが何もないこともございますのでね、で設定は何もありませんね。でこの表示はね、シグナルの30、ここに表示されている全部の30個のシグナルの勝率、これは後半の10個の勝率となります。でこれが平均ピップス、またこれも平均ピックスになりますね。ちょっと大きくしましょうかね。で、70%、60% 以上で、70% 以上じゃないとシグナルがつきません。それで、0ピックス以上、ね、プラスのピックス以上じゃないとシグナル発生しません。これは内部のライン数ですね。109というのがこのね、全部のここからここね、線はバグじゃないですね、この式までの分析になっています。でここからここちょうど全部で30個ですね。で残りの10個がこの辺りですね、1,2,3,4,5,6,7,8 ここまでですね。でここのシグナルの勝率が今 70.1%、 15.80 ピップスですね、平均ピップスが。これまた10分の1しますけどね、1桁多くなってますけどね、表示はね注意してください。それでこのように立ち上げるわけですね。このハイアンドローの X5 ですかね、バージョンのアップで変わることございますけれども、このように17通貨国同時に出します。でシグナルが見つかってるよというのは白くなります。赤はねまだこれは今稼げる状態じゃないよということで統一されています。ERAUD ですね、ERAUD、 これ上に買ってくださいよというのがこう来たんで、こうね、このようにこの全般で投資しますね。シグナルが来ましたね。今のようにねシグナルが来たわけです。で、シグナルアラートですね。これですね。これなんですね。ここに、ユーロ、AUD、これですね。このシグナルが出たということで、ね、出てます。で、これはね、全般が全体のが先に出てます。後半は、ここ、2行目のやつはここですね。表示、70.0。この表示です。この10個はね、最近のやつ。で、これは全体の、これ全部のですね。っていう風になってます。ね、このようにシグナルがこう表示されますから、ここね、今、3時30分、40秒に出たわけですね。で、ただこれで出てきたら投資をするということですね。それで、この通り下がったんで、また打っとくかということですね。今の勝率が 70% ぐらいなので、外れる可能性があるわけですね。まあ、だけど、ちょっと、このとこ打っといた方が良かったかなという、ね、ことはありますけども、もうちょっと待っときましょう。もうちょっと怒った時に、もう一個打っときましょう。ね、そんな風にして、
コインインジケーターと落ちます。15本8ですね。簡単ですよね。シグナルを打ちたらこのこちらの方でね、監視中インジケーターが動いてまして、17通告全部ですね、今のハイランド車もね、仕掛けておいて、これですね、シグナルアラートが来たらね、こちらですぐ投資するということですね。これは50万円で、1年間の利用で50万円で販売しておりますのでね、ぜひ、今のところ全勝だけど、これどうかな、勝率。1000円ずつデモで投資してますけどね、11,040円ですね。調整し直しましてね、やってますけども、まだね、私もライブ、まだ、試験でちょびっとやってるだけで、まだライブ投資してませんから、この新しいものがね。まだ起こってきてますね。これやられたかもしれないですね。まず、こちらを見ると。ああ、どうかな。それで、まあこれは分かんないですね。まあでね、この シグナル通り打ってたら4回シグナルが出て5640円ですね。で1000円ボーナスが残ってると、デモで返してね。こちらは私が追加なんかを打ってて、こういうね。で、現在4回出てるシグナルはね、今のインジケーターなんですけど、4回とも4連勝してます。ね。で、しかし表示中では 70% ですのでね。外れることがあります。これも全然シグナルが出てきませんけど、そのうち出てきます、たまにね。とシグナルいいのがあったら出てきます。私の方のオリジナルの相関関数で動いてますね。相関関数がいいのをね、時にシグナルを送るようになってます。で勝率とね、勝率とピップ数、あ、これですね、ちょっと上がってきて、上がって下がったのかな。これ最後見ますかね。これは50万円のインジケーターのスコアですね。1年間利用で50万円ですね。ファイルの頭のね、ファイルにですね、有効期限書いてますから、その範囲で使います。利用は本人のみですので、注意してください。表示数結構少ないですか？これだけですから、ね。シグナルここの数が30個。ね。30個を分析してます。ここの方を大事にしてます。ね、状態をね。ね、全体の30個の、ね、シグナルがあって、これね、数えると30個なんですよ。で、67.0% ですよ、現在。で、最初の10個ね、今、ここ付近は 70.1% ですよって10個ね、シグナルですね。で、平均ピックスが 15.80 ピックス。1桁多いですからね、これね。実際は 1.5 ですね。ね、8になりますけどね。そういうんですね。これは0ピップス以上で
ですね、シグナルを送るようにしてます。これ 60% 以上、これ 70% 以上でシグナルを送るようにしてます。この先頭の軸はね、先頭の軸だけはちょっと良くなってます。 70% 以上になってます。だからこれが越さないとね、これよりかね、これ上回らないとシグナル出しません、白くなりません。 60% もこれ今67だから表示されてるんですね。でそうなってまして、今もそれから勝ってるかな、わかんないね、これ勝ってる、勝つかわかんないですけど、これに打っとくといいかもしれないですね、ここら辺に、ね、打たなかったですね、僕。あ、これ分かったんだ、ここら辺でちょっと打っといた方がいいかな。これは負けたかもしれないんですけども、また上がるのを楽しみにして打っとくのがいいかもしれないですね。ちょっと打っときましょうか、これ、ね、これちょっと打っときましょう、ね、まだ下がっちゃったかな。だいたい3項までというのがいいですね。ここ判定まで3項以上は打たないようにするのが一番安全ですね。これは負けたかもしれないですけど、わかね。ここから測ってくれると助かるんですよね。上がってきたかな、ちょっと上がったんですけど、どうかな。大体もうこう外れてきたらね、3個以上打たないということですね。こうね、これだとタイだが、タイムだからね、ちょっと上がって越してくれればいいわけですけどね。インジケーターがこのように表示ですね。ちゃんと5分足ですね。 M5 でやってますからね。 M5 以外は使えません、この15分足はね。アナウンの設定はこれ3行目と4行目はこれは関係ないですから、内部のね設定です。知っとかないといけないのはこの1行と2行目ですね。また下がっちゃったかな。ここからがあるかな。これ2個とも負けたかもしれませんね。こういうこともありますからね。上がった、3個までだからここに打っとくんだったかな。ねえ、じゃあここに打ってみましょうか、ね、これ3個以上打たないってことですね。
なんか外したときはね、ここからここまでの間にね、3個まで打つということで、一番いいところにね、外したときはね、いつもそういう感じですね。ね、そうしますと、これ2つ買って、なんか利益取れるかもしれないですね。負けたときは3つなくなりますけどね。ちょっと上がってくれていいんだけど、ね、全部上がってきたですね。ということですね。で結局最初の行くことも良かったんだけども、まあ全部ね、あの戻りましたでしょ。それで 14,608 円の利益となったわけですね。で今のね、こういう感じですね。3つとも取ったというわけですね。だそんな風にね、投資方法このシグナル通りでね、まあこれしかないけど、UAUD しか他は全然ね、相関関数がめちゃめちゃだよということで、で勝率も悪いよということで表示されてませんけどね、シグナルでいいのが状況があるときはここに白で文字表示されますからね。説明したのはさっきのね、この1行目と2行目はよく理解しておいてください。ビデオで録画したやつね、再度、聞いてね、勉強してください。ただそれだけで、設定するのも何もありません。M5 でね、分析するだけということでね、ね。で、通貨国は全部17通貨国、ね、分析しないと、シグナルが、出ませんよと。1日出ないことはありますから、シグナルね、これだけ。ね、分析させて17個もね、ということですね。そんなことで、2016年ゼルトレーダーのバイナリーオークションにおいて日本一から世界一に なり1億円近く投資をしておりました、世界バイナリーオプションスペシャリスト社の販売用先生でした。今回はこの最高のインジケーターをリースで、有料でお貸ししております。ぜひご利用ください。どうもありがとうございました。